ございます。ペイです。今回のキャンピングカー車中泊旅の舞台は北の大地、北海道。全日程20日間、走行距離 4800km 以上。遮るもののない道と大いなる期待を抱かせてくれる朝日。言葉にならない色彩の夕日。足元まで迫ってくる夜空の星。ここでしか見ることのできない記憶に刻まれる景色の数々。今しかできない楽しいことを全部20日間に詰め込んで、大変なこともあった 4800km。 私たちの北海道キャンピングカー車中泊旅。本日は北海道の新鮮な魚を使ってお鍋をします。よろしくお願いします。大きいな、ここ。大きいね。バスも止まってる。久しぶりに大きい道の駅見た感じですね。本当だね。ちょっとなんか綺麗な。立派だね。新しいね。何さんと行けるかな。とんがり感。母ちゃん、ここは道の駅遠別富士見。なんか結構立派なところやね。立派ですね。大きいね。大きいね。綺麗。ちょっと見てみましょう。トレトレ鮮魚って書いてありますね。アスパラ、ほんまやね。ちょっと期待できるかな。これか。すごい。一袋？嘘。やばい。何これ。袋200円。3枚入ってるよ。これそうい。いやうわ、すごいね。150円。1000円ぐらいで買ったよね。150円。ちょっと待って。100円。彼がどういうこと？なんでそんな安いの？100円。綺麗だど。めっちゃ綺麗だと。綺麗だど。カワハギ5匹買いましたね。今日はカワハギ鍋がいいね。すごいね。安いよね。500円。1匹100円。もう処理されてたね。カレーのね、こんなでっかいやつがね。めちゃめちゃでかかったね。150円。びっくりしたね。めちゃめちゃ綺麗な目してたし。めっちゃうまそうやったな。いろいろ買おうかなと思うんですけど、予定とかでね食べきれなくて腐らしちゃったらもったいないんで結構買わなかったんですけど、こんなん家の近所にあったらもう買いまくり。本当にそういうもんね。150円とか大きかったね。お刺身用とかね。考えられんね。考えられん。あんな値段初めて見たね。見たね。じゃあ出発します。ここは道の駅遠別富士見でした。じゃあ行ってきます。今幹線道路を走ってたら左に行ったら朝日温泉っていうのがあるっていう風になってたんですね。6キロ先にってなってたんで、そのまま左に曲がってみました。で今向かってるんですけども、1.7 キロぐらいでもう着きますね。なんか秘境温泉みたいなやったらどうしようと思う。嬉しいな。山深くなってきましたね。ちょっと行ってみます。まあ入れるかはわからないですけどね。こういう寄り道が楽しいですね。旅館なのかな。日帰り多いね。バスもあるな。結構大きいとこやね。目的地に近づきました。案内を終了します。じゃあ母ちゃん、朝日温泉入れるか聞いてきてください。行ってきます。行ってきてください。ここは道のこの上がってくる道のね、行き止まりになってるみたいですね。林道みたいなのはねこのまま続いてますけどね。チムニだったら入っていきますけどね。こんな感じのところでちょっといい感じですね。テレビで取材 OK みたいな。ああ、
そういう感じね。やってるそうです。9時からやってるので入れます。そっか。はい。露天風呂とかあんのかな。ああ、ちょっと聞いてないですね。まあ入りましょう。はいこういうの嬉しいよね。いきなりあるっていう。すごいね。営業時間9時から9時まで。母ちゃん、朝日温泉の食堂でお昼ご飯、はい、いただきます。天丼定食天丼定食ととんかつ定食、相変わらずとんかつとんかつ好きですよね。じゃあいただきましょう。いただきます。朝日温泉よかったね。はい。露天風呂からのね、男湯だけだったみたいなんですけど、露天風呂からの景色がねすっごい綺麗でした。なんかね、木がね緑っていうのがねすっごいわかる緑やった。ちょうどね今日はね空がこう青い空なんですよ。まあ雲はね少しありますけど、そしたらまあここでもこんな感じでね見えると思うんですけど、ちょっと今日は湿気もあってなんか緑がね映える日だなと思って見てました。でご飯もね美味しかったね。こっちのご飯ねなんか定食がやっぱりおすすめやな。なんかシンプルで美味しい。中で全然食べた後に喉が渇かないっていうのかなよく塩がねいっぱい入ってるものって食べた後喉渇くじゃないですか。まあ、パッと食べた時は美味しいんやけどな、後でね水ばっかり飲まないといけないみたいなんじゃないんで、こっちの定食お肉とかがね食べやすい。あ、キツネがいますね、あそこに見えますか。あんまり近寄るとね多分寄ってきちゃうんで、もうこの辺りから見えるかな。あ、今あそこ歩いてますね、トントントン、ね、夏毛にも変わってきてんねんな。尻尾だけちょっと大きい。らしい。太いね、尻尾ね。尻尾はまだ太いね。歩いてる。あんな感じなんかな。もう夏毛やな。暑くないのかな。すごいね。やっぱり場所によってはね、キツネがね車を見たら寄って、知床なんかはねキツネが寄ってきちゃうんですよね。なので、まあ、ここの子はね寄ってこなさそうですね。あ、今ここまで来てます。あ、寄ってこないね。自分でなんか探してるね。探してるね。頑張れ。ヤギの尻尾みたい。頑張ってんな。頑張ってるね。でもいい体してるな、この子。ね、野生動物ですごいですね。こんな環境の中で暑い寒い虫はいるしみたいな中でね、よく頑張って生きてんなって感心します本当に。ね、あの子はやっぱり警戒してるね、ちゃんと。ああいう子見て安心するね。なんか寄ってくる子見るとね、ちょっとね、なんか大丈夫かなってやっぱ思っちゃいますよね、いろいろね。じゃあ凪のところに帰ります。出発したいと思います。次はまあ多分このまま道の駅行くかな、わかんない。多分また道より道草するかもしれません。じゃあ行ってきます。母ちゃん、ここは道の駅ホット羽幌、羽幌バラ園ね、あるところですね。で、私たちのコルドリーブスはあそこにあるんですね、凪が。で、奥にねもう一台ねコルドリーブスがいてはるねんな。でもナンバーあれ九州のナンバーだと思うねんけどな。なんか
遠いとこから来たからな、みんな同じねコルドリーブス塗り同士やからなんかどんな人乗ってはんねやろななんて気になるなって思ってましたけどね、はい、あそこがなんか物産館みたいなえらい駐車場から離れてんやね。これは違うでしょ。これは温泉やね。これ温泉、道の駅。あ、ほんまやな。これやね。母ちゃん、はい、ここは結構街ですね。街ですね。こんなとこですね。一緒になってんのかな。すごい。ちゃんちゃんすごい。かっこいいにゃんちゃん。うわー、にゃんちゃんかっこいい。ここはオロロン町、オロロン町やな。オロロン町かオロロン町かわかんないね。どっちかな。結構町だ。あ、違うわ。ハボロ町。ハボロ、あ、そうか。甘エビがね、甘エビがとても有名だそうで、僕は甘エビが、私甲殻類アレルギーなんであんまり食べれないんですけど、わからないので、ちょっと食べれたらなと思って探してるんですけどね。何持ってます？クリーナーで。借りてきた。で、からクリーニングします。はい、してください。ちょっと初めてなんで。怖いわ。いいですか？こんな感じで。はい。それ大丈夫。虫が結構ね、走ったらバンバン当たっちゃって、なかなか取りにくいよね。窓綺麗になりましたね。よかったです。じゃあ出発しましょう。あ、カメラが綺麗。綺麗ね。と甘エビファクトリー、これは甘エビファクトリーっていうのかな。エビナファクトリー。でも甘エビファクトリーって書いてたけど、甘エビファクトリー。書いてありますね。甘エビファクトリー。ここで甘エビ買えるかちょっと見てみます。ここはエビファクトリー。じゃん。エビ丼。エビ丼？甘エビね。はい。すごい量じゃない？すごい量やな。M サイズね。へえ。すごいエビたくさん入ってます。すごいね。いただきましょう。はい、にゃんちゃんどうぞ。ここは外なんでね、ナギも一緒に入れます。はい。うわ、すごい。うわ、美味しそう。美味しそうです。じゃあどうぞ。どうぞどうぞ。どうぞどうぞ。うまい。じゃあいただきます。美味しいね。あ、美味しいな。全然ちゃうやんこれ。ちょっとちゃうな。これちょっとやっぱちゃうな。ちゃうね。回ってるお寿司の甘エビとちょっとちゃうわ。エビ臭さがない。ね、美味しい。ナギはね、食べれないの分かってるんで、哀愁の漂った背中よ。こんな感じです。ね、あ、これ P なってるね。これ道の駅オートキャンプ場もあるから、これ P 右か。信号じゃないな。あれやろ。温泉こっち。うわ、でっかいな。こんなとこあんねや。すごい。調べてなかった。ふわっと。左です。すごいね。でかっ。母ちゃん、はい、寒くなりましたね。今は道の駅ふわっとトマ前にいます。今日は本当はね、道の駅小平日清番屋に行こうと思ってたんですけども、この道の駅トマ前は温泉施設が駐車場の目の前にあるんですね。でトイレもあそこなんですよね。で駐車場がね結構広いんですよ。こんな感じでね、全然広くって、あとですね、ナギの散歩がねこの辺でできそうなんですよね。
ここにも広場があって、向こうにもね広場があるんですよね。このロケーションがやっぱりいいかなと思って、今日はここで車中泊をさせていただこうと思います。はい。で今日の晩ご飯は何ですか？今日はカワハギ鍋です。まずはご飯を、カワハギ鍋を食べて、でそこから向こうにある温泉へ行って温まって、で寝ようと思います。なんかですね、ずっと眠いんですよね。温泉入りすぎなんじゃないかなと思うんですけど、入りすぎてなんかもうちょっとこうずっとふわふわしてるんですよね。気持ちいいのがずっと続いている。なので眠いのでもうご飯食べて温泉入って寝ようと思います。ちょっとぼーっとして。でか。なぎさん、このタッチパネルできる？これ届かんの？これの手、ここちょんタッチやめて潰れるから。届きませんって。ありがとうなんちゃん。お、99% まで回復しました。回復してるな。すごい。よかったね。じゃあ安心して使えますね。40% ぐらいやったかな。切ってました。はい。よかった。100キロぐらい走ったらやっぱこれぐらい回復するんだよな。よかったです。じゃあ今日は鍋の用意。あ、これは私の好きなレモンケーキ。ちょっと買いすぎちゃいましたね。映らない映らない。よいしょ。で、鍋の用意を。まあ電気はね、今日はポータブルから取ろうかなと思ってます。じゃあ鍋しましょう。ラオスの道の駅で買った昆布を今日は使いましょう。これね。こんな感じです。いい匂いしてる、すごい。あ、ねえ。匂いしてんな。なぎ。ペロしないよ。ペロしない。あ、立派だね。それめっちゃでかいやな。うわ、でかっ。ねえ、でかいな。お、でっかっ。こんなんやねんな。あそこのね、海辺でお母さんがこう石の上で干してたもんね。なんかスキーの板みたいな。なんかスキーの板みたい。じゃあその端ちょっと切って、今日は入れました方がいいですか？これぐらいでいいよね。そのまま？そのままね。いい感じ。今日はこれをラオス昆布だしに使います。美味しそう。結構合ってんの？そう、前ね、あそこはな、サーモンパークで。サーモンパークの結構新しくて、すごい新鮮でさ、いいんですよね。じゃーん。何ですか？じゃんじゃん言ってます。じゃんじゃん、じゃじゃーん。何ですか？今日のメインです。はい。じゃーん。なんちゃんじゃーんやで。じゃーん。ムッキー。かわいい。顔が出てなかった。ムッキーがかわいい。めんどくさい。だって書いてあるね、もう。むきを。むきかわはぎ。むきかわはぎ。そういうことか。そう。で、むき。ムッキー。めんどくさいわ。かわはぎ。めんどくさい。いや、でもこれね、500円で、これはちょっと、お見せしたい。ほら。こんなに立派な。500円でこれが5匹入ってんねんもんな。すげえよな。うわー。美味しそう。もうこれだけで。すごいよな。わー、すごい。でかいよな、これ。立派。立派やよ。こんな。もうだいぶ高いよ、これ。そう、だいぶ高いね、こんなのね。ウマヅラハギだと思うんですけどね、これ自体はね。あ、そうか。あ、でもそれカワハギっぽいな。カワハギっぽい。その向こうのやつ。あ、そう。あ、いろんな種類が入ってるのかな。
あ、やっぱり馬面やね。馬面？うん、馬面やね。へー馬面はぎだと思います。木も欲しかったね。まあ500円ですからね。これ全部でね、これ全部で500円で、はい朝トレやねんなこれ。朝トレ、もうすピげえよなッチピッチ。これはすごいわ。よっ。せーの、これ食べれますよ。いける？じゃあいただきましょう。わ、取って取れる。ね、見て、こんな綺麗取れた。ポロって取れた。うん、じゃあいただきましょう。あ、じゃあ、美味しすぎる。まやばあ、母ちゃんの頭もやばいけどな。だいぶやばいで、母ちゃんのい。頭も。帽子かぶってたんで、おかしなことになってますね。ええです、ええです。後で温泉入るうん、ね。じゃあいただきます。やばいね。ほら。これはうまい。これはうめえぞ。これは。これで500円。もう一回買いに行こう。戻らなあかんね。何キロ戻れな。これはうまい。めちゃめちゃうん、美味しいな。これはうまい。これ一気に食べるな。全然残んないわ。うん。うまい。めちゃめちゃ美味しい。昔父ちゃんがカワハギうん。釣ってきてくれた時に、カワハギ鍋って初めて食べて、あの時にめちゃめちゃカワハギって美味しいんだなと思って、あ、美味しいよな。めっちゃ美味しかったもん。でもこれ2番目に美味しい。2番目に美味しい。うまいこと言うね。これ一番うまいで。いや、父ちゃんの愛がこもってたからもうここにね、恋人岬ってあるんですよ。そこにね。そしたら父ちゃん恋人岬やでって肩をガーン組まれて行こうかって言われてね。そうね。もう20年も経ったらこんなもんですね。変わらないでしょ。はい、変わらない。変わらないです。ご飯食べ終わって、はい、日帰り温泉、ふわっと、ふわっとでいいかな、はい、に行きましょう。じゃあ行きます。じゃあ母ちゃん、温泉行きましょう。じゃあ行ってきます。気持ちよかったね。いやー、暑いね。シャワーがね、久しぶりに出会えてね、圧力も調整できて嬉しかった。温度も調整できて、お昼間のとこはそれできへんかったからね。めっちゃキラキラ光ってんじゃん。これぐらい離れない。めっちゃ光ってんね。出た出た。いや、良かったですね。9時半まで受付で10時を終了かな、ここはね。温泉の質はね、お昼間に行った朝日温泉とちょっと似てるかなっていう感じですね。ここは海側で、朝日温泉は山側なんですけど、でもちょっと似てるかなっていう感じでした。色もね。そうだね。で、裸のピリっていうのもちょっと似てたりしましたね。はい。で、シャワーは圧力十分、温度の調整も十分。はい。良かったです。露天風呂もあってね。ちょっとなんか中露天風呂みたいな感じやな。ああ、そうかな。女性はちゃうんかな。露天風呂、一応露天風呂外になってて。ほなちょっとね、ちょっと違うかったんですよ。なのでもしかしたら入れ替えがあるのかもしれないですね、団長のね。じゃあ凪のところに帰ります。もう10時、9時半ぐらいかな。そうやね。時刻は9時半ぐらいです。
母ちゃん、コーヒー入りました。よいしょ。母ちゃん、はい、みんなコーヒーいただきましょう。はい、前歯に当たるわ、カンカン。今私たちは道の駅ふわっと苫前にいます。で、時刻は10時15分です。まあここに着いたのはね5時ぐらいに着いて、そこからご飯を食べて、で温泉に行って、で今ですね、まあゆっくりさせてもらいましたね。でこれからちょっと私の好きなコーヒータイム。レモンパームやったけどね、前。レモンケーキじゃないんかな、名前。レモンナックになってるね。なんかちょっと名前が、まあでもこれが好きで、今日は温泉に2回行きましたね、結局。めっちゃ入りすぎやっていうぐらい入ってるんですけど、1回目のね旭温泉はなんかね、景色が、露天風呂の景色がね男湯だけだったみたいなんですけど、すごく綺麗で、なんかね緑がね、緑ってこんな色やったなって思うような緑でしたね。青空、空もね雲はあったんですけど青空で綺麗に緑が生えて、なんかいい時間でしたね。蝶々が飛んでたり蜂が飛んでたりっていう、なんかいいなと思ってお風呂に入ってましたね。でその時にキツネちゃんがおったね。飼い主だね。キツネちゃんおったね。知床のねキツネちゃんはねザーッともう怖いぐらい寄ってくるんですよね。なんかでそれで餌をねもらえると思ってなんですけど、でもここのねキツネちゃんはそうじゃなかったね。なんかまあ距離なんかこう伺ってはいましたけど、なんかくれるかなみたいな感じのところはちょっとありましたけどね。やっぱり野生の動物見たら何度見てもすごいなって思いますね。本当すごい力で生きてんねんなと思ってね。そしたらナギはねもうボンボンうちのナギはもうかゆいどこやそう、もうちょっとね過保護すぎるちょっととは言わんのかもしれんけど過保護やねんな。なんかねどうしてもなんか一緒に入れる時間って、さっきもお風呂に2人でお風呂から上がってね2人で話してたんですけど、できるだけ一緒にいる時間を多くとって一緒にね時間を過ごせたらなと思ってるんですけど、なんかそういうのを思ったらいろいろ切なくなったりすんねんな。いちいちもうどんだけ過保護やねん。まだまだ一緒。まだまだ一緒、もちろんずっと一緒。いやでももう1歳と10ヶ月になったんで、もうねこの動画を始めた時は58日目からかな。だから引き取ったのが58日目だから、お迎えに行ったのが58日目だったから、58日目から動画を始めたんですけどね、ナギの。そこからナギの成長記録っていうのを1年つけて、でキャンピングカーを購入して、で今度は家族で旅に出るっていう動画になったんですけども、なんかね本当に1年ともう10ヶ月かと思ったら早いなと思って、もうどんどん大きくなるし、どんどんやっぱ理解をねしてくれるようになってますね。で北海道はあと明日土曜日日曜日月曜日もうあと3日しかないですね。なんかあっという間というかね、本当になんかもう北海道に上陸したのは遠い、もう何ヶ月か前のように感じますね、本当に。まあでも動画見てくださってる方たちは結構週に1回で更新させてもらってるから、結構ね時間かかってここまで見ていただいてたりするんで、そう確かに何ヶ月か前やなみたいになるかもしれないんですけどね。実際には16日20、19、18、19、18、17、16、岩さん乗ってる。わからない。
15日目かな。15日目かな今。わからないです。はい、結構もうなんか日も曜日もわからないなくなってきたね。ここがどこかもわからないもう私もどこでもドアだと思ってるから。あれ？起きたらどこここずっと運転してるんですよ。なのでまあまあ日数は経ちましたけども、実際にはね半月ほどなんですよね。でも半月、まあ密度の濃い半月でしたね。でこう最初の予定をしてた、これはしたいなと思ったり、ここには行きたいなと思うところね、とりあえず全部ね行けたんで、今のところはまあもうあとは札幌から函館の方に向かっていくだけなんで、もう予定通り今回の北海道の旅はできたんで、まあ良かったなと思ってますね。でまああとね残りの日数はまあ、無理をせず進みながら最後函館でフェリーを乗ってっていう風に思ってるので、まあ、距離はねどこまで行くかとかっていうのはあんまりねきっちり決めてないんですね。もうここぐらいまで行っといたら明日が楽かなみたいな感じのところまで進んでいくっていうことになると思います。はい、じゃあねコーヒーを飲んだら寝たいと思います。最近ねバンクで寝るのが幸せ。なんやろうな、バンク大好き。自分の部屋。そう自分の部屋みたいでね、もうめっちゃ落ち着くんですよ。どこへ行っても自分の部屋、どこへ行ってもですよ自分の部屋があるって、これすごいことだと思うんですけどね、ほんとねいいなと思いますね。もうキャンピングカーめっちゃ合ってると思う。じゃあねコーヒーをいただいて寝る準備します。はい。ただいまの時刻は11時46分です。6月14日、フェリーに乗るのが6月17日なので、明日土曜日が15、日曜日16、17、あと3日ですね。あと3日。初めね、自宅を出発した時は20日間かと思って、長いなと思ったんですよ。けどね、やっぱり旅に出発して、いろいろ回っていくとね、日数ってすぐ過ぎていくもんですね。なんとも寂しい気分になってきてますね。明日はですね、あまり当てがないんですね。もうとりあえず函館に向かって刻みながら下っていくというか、上からね、北から南の方に向かっていくっていう感じになりますね。とりあえずですね、この辺りまで行こうかなと思ってるところはあるんですけど、もう寄り道しながら行くので、あんまり距離をね、残しすぎて、月曜日に一気に頑張って走らないといけないみたいなことにはならないようにしたいなとは思ってます。はい。それではね、寝たいと思います。本日もありがとうございました。おやすみなさい。
外が気になるよ。ここはな。網戸にね、ずーっと話してうんねんけど、もともと鼻が黒いから